世界一わかりやすいフローバの要点解説です。スキル回しの実演、回しの解説の順でお届けします。まずは早速スキル回しを見てみましょう。音階スキル、共鳴スキル、通常攻撃連打音符6つ溜まったら銃撃、共鳴解放、控えにチェンジ。控え中は極力音階スキルを使うことを意識。背後では専用 BGM が流れてますね。専用 BGM が盛り上がってくるまで控えキャラが攻撃。今から BGM がテレレレレレと盛り上がりますので BGM に注目。テレレレレレ、これが聞こえたらフローバにチェンジ。通常攻撃2回。これで OK です。だいぶシンプルですね。それではスキル回しの解説です。フローバは音符貯めてヘカテ呼んで控えで殴るという流れがベースになっています。というわけでまずは音符を貯めましょう。冒頭音階スキルを使っていますが、これは別に音符集めとは関係なく使えるようになってるから使ってるだけで、ここからが音符集めの作業。一番手軽な方法は共鳴スキルを使うことです。共鳴スキルを使うと音符が即1個溜まります。さらに通常攻撃と共鳴スキルが強化版に変化するので、ここではもう一度通常攻撃を行いますが、そうすると音符がさらに1個溜まります。都合2ボタンで音符が2個溜まるようになり、これが一番効率的なので、共鳴スキルは使えるようになったら基本さっさと打っちゃいましょう。なお溜まっている音符の色がなんか違いますが、ぶっちゃけ気にしなくて OK です。共鳴スキル以外に音符を貯める方法がもう1個あって、それは通常攻撃の3段目を当てること。というわけで共鳴スキルが使えないときは通常攻撃を連打します。3段目を当てると音符が1個増えるとともに、さっきと同様通常攻撃と共鳴スキルが強化版に変化するので、ここではもう1回通常攻撃を行います。この強化した通常攻撃を行うことでも音符が1個溜まります。こんな感じでまとめると、共鳴スキルが使えるときは共鳴スキルを使い、その後通常攻撃をすることで音符を2個獲得。そうでないときは通常攻撃をしまくって音符を2個ずつ獲得。これを繰り返すことで HP バーの上にあるゲージに音符を6つ貯めます。音符が6つ溜まると銃撃が強化版に変化するので、長押しすることで強化銃撃を発動させると、カメラワークがちょっとおしゃれな感じになって、かつ周囲にモヤモヤが発生し、いかにも必殺技準備完了みたいな感じになります。共鳴解放が使えるようになってますね。通常共鳴解放を使うには共鳴エネルギーを貯める必要がありますが、フローバは音符6つ貯めて強化銃撃をするだけで共鳴解放が使えるようになります。というわけで共鳴解放ボタンをちょい押しして共鳴解放します。この時ボタンを長押ししないようにしましょう。共鳴解放を使うとご覧の通りフローバは高みの見物をしてフローバがヘカテを操作するモードになります。一応この状態でもヘカテ動かせたり攻撃したり回避したりできるんですけど、結論から言うとこのモードでヘカテを操作する動きは考えなくて大丈夫です。というのもこの状態で控えキャラにバトンパスするだけで攻撃力を上げる余韻というバフをフローバにつけられるためお得だからです。さらにバトンパスしたキャラが音階スキルを当てることでヘカテが勝手に追撃してくれます。控えキャラに変えずにヘカテを動かしているとヘカテに攻撃が当たった時にフローバがダメージを受けちゃうんですが、控えキャラに変えた後とどまり続けているヘカテに攻撃が当たっても控えにいるフローバはダメージを受けません。なので安全面でも攻撃面でもさっさと控えキャラに変えた方が得ってわけですね。控えキャラに変えた後、控えキャラが何をせずともヘカテは勝手に追撃してくれますが、先ほどお話しした通り控えキャラが音階スキルを使うとヘカテが追加で追撃をしてくれます。この追撃の威力がかなり高いので、ヘカテが場に出てくれている間に控えキャラがいかに音階スキルをたくさん使うか、これがフローバの DPS を上げる上で重要なポイントになってきます。ただ同じキャラの同じ音階ごとにヘカテは1回しか追撃してくれません。なので普通は各キャラ1回しかヘカテによる追撃を発動させることができません。例外もあるんですが、一旦それは置いといて、少なくともヘカテが場にいる間に入れ替わったキャラは音階スキルを絶対使う、これを徹底するようにしましょう。なおヘカテが場にいる時間は24秒です。22秒あたりで BGM がテレレレレと盛り上がるので、そこまでに音階スキルを使い切ることを意識すれば OK です。 BGM で判断したくない場合はフローバが控えにいる間ここに表示されるゲージに注目。この6つあるチビ音符が0になったあたりがテレレレレなので、そこまでに音階スキルを使い切りましょう。音階スキルを使い切った後も油断は禁物で、競争エネルギーを貯め切った後、音楽が鳴ってる間にフローバにチェンジしましょう。鳴ってる間にフローバにチェンジするとフローバが通常よりも強力な変装スキルを使ってくれるからです。
最後にスキル回しのお尻にある通常攻撃2回が何かというと、フローバの変装スキル使用直後に通常攻撃ボタンを押すといきなり通常攻撃の3段目が発動してくれるので、すぐに音符が1個溜まります。直後通常攻撃が強化版に変化するので、1回ポチることでさらに音符を1個貯められます。だからフローバに戻った後2回通常攻撃ボタンを押そうってことですね。そして戻ってきたフローバのバフに注目してほしいんですが、見慣れないバフのスタック数が増えています。これがさっき言った余韻バフで、早い話が攻撃力アップバフです。入れ替わる前後でスタック数が3増えてますね。これはフローバがヘカテ呼んでから控えキャラに変わった瞬間に2スタックつき、さらに控えキャラが音階スキルを使うたびに1スタック貯まる仕組みなので、今回は3スタック貯まったってことです。この余韻バフによる攻撃力の上昇効果は超高く、しかも戦闘中の効果時間は無限、時間的には永久にスタックし続けられます。なのでフローバは長期戦になる廃墟などのコンテンツと相性が良いということですね。スキル回しのメインの説明は以上です。ここからは細かい補足を4点。補足1点目、さっき気にしなくていいですといった音符の色の差。通常攻撃3段目と強化した通常攻撃では赤の音符が、共鳴スキルと強化した共鳴スキルでは紫の音符がつきます。さらに変装スキルごと音階スキルを使った後は次につく音符が必ず赤&紫の音符になります。で、ヘカテ呼んだ後の24秒間、この音符が徐々に消費されるんですが、ここで消費されてる音符に応じてヘカテの攻撃がちょっとだけ変わります。赤の音符の方が威力は若干高く、相手の動きを停滞させる効果があり、紫の音符が若干弱めで敵を1箇所に集める効果があります。で、赤&紫は赤と同じ威力で停滞と終的両方の効果があるって感じですが、ぶっちゃけ威力の差は微々たるもので、停滞も終的もそんな強いメリットじゃないので、あんま考えずに威力高い通常攻撃を連打しときゃいいと思います。ただ集団戦の時は気持ち共鳴スキルを多く使い、紫音符を貯めとくことでヘカテがまあまあ終的してくれるようになるってことぐらいは覚えとくといいかもですね。補足2点目、フローバと相性が良いキャラについて。さっきヘカテは味方の音階スキル使用に反応して追撃してくれる。同じキャラ同じ音階では1回しかヘカテは追撃してくれない。だから1キャラにつき基本1回しか追撃してくれないと話しましたが、例外があります。それはカンタレラです。カンタレラは普通の音階スキルのほか、共鳴解放スキルも共鳴スキルも音階スキル扱いになります。なのでカンタレラは他のキャラよりもヘカテが追撃してくれる回数も余韻バフがスタックする回数も多いです。というわけで単に消滅属性つながりだからというだけではなく、フローバの DPS を高めるという面でカンタレラは相性が良いです。こういうキャラがいる場合はヘカテ登場中音階スキル扱いになる攻撃も積極的に使うようにしましょう。補足3点目、強化銃撃の使用感覚について。今説明の通りヘカテ呼ぶ前には強化銃撃を使う必要がありますが、強化銃撃を使うと25秒間は次の強化銃撃を使うことができません。なのでめっちゃ早くローテーションさせた時に、あれ音符6つ溜まってんのにカメラワークが変わるあの強化銃撃が出ないがってなるかもしれませんが、そういう仕様であることを認識しておきましょう。ちなみにこのデバフの秒数を見れば次いつ強化銃撃が使えるのか分かります。補足4点目、共鳴解放スキルの長押しについて。共鳴解放スキルをちょい押しするとヘカテを呼んでくれるんですが、ちょい押しではなく長押しするとヘカテを呼ばず普通にフローバがズドンして終わります。通常はもったいないので使わないんですが、いちいち控えに入れ替えるのめんどくせえって時は共鳴解放スキル長押ししてズドンさせましょう。補足は以上です。なお、おすすめ音階とか育てるスキルの優先度は、せっかくゲーム内の攻略サイトに記載があるんだからそっち見ようの精神で割愛します。解説以上です。いかがでしたでしょうか。名調界隈の攻略動画はパワポとか数字とか使ってどちゃくそ丁寧に作られており、好きなキャラをいい感じに使えるようになりたいだけなんだよなという私みたいなライト勢にはちょっと味が濃すぎる印象があったので、伝える範囲や深度を私なりに厳選してライト勢向けにというか半ば自分用に動画を作ってみました。フローバの使用感や動画への忌憚のないご意見ご感想お待ちしております。家なしだらは限りある時間で面白ゲームを最大限楽しむためのチャンネルです。今後作成する解説動画もお見逃しのないようチャンネル登録高評価よろしくお願いします。また作成した動画の速報、動画化するまでもない日常オタク語りを X で、表には出しにくい話やチャンネル運営話をメンバーシップで語っていますので、そちらのフォローも何卒おついえなし。